今日ちょっと特別なことがあって、すごい祭壇が出来上がってきたよ。男しかいません。今日もオフィスにいる。今日ちょっと特別なことがあって、僕たちの会社に神社の神主さんが来て、僕たちの会社のためにお祈りをしてくれるんだよね。ちょっと変に感じるかもしれないんだけど、僕たちの会社はなんていうかな、神社とかお祈りとかそういうの結構ちゃんとやってるのね。みんなで初詣にも行くし、神社に行っていい会社になりますようにっていうお願いをするんだけど、僕たちの会社のことを、大切に思ってくれてる神主さんがいて、でその神主さんに1年に1回とか2年に1回ぐらい会社に来てもらって、そのうちの会社の成功というか、うちの会社が良くなりますようにっていうお願いをしてもらってるんだよね。で神社の神主さんだから神道、仏教じゃなくて神道のお祈りなんだけど、多分SNS とかで見たことあるんじゃないかな。日本の神道ね、仏教じゃなくて神道の方の神社の、お祭りというかお願い事だったりとか、神社のお祭り、神社でやってるお願い事、今からまだ朝ごはん食べてないからコンビニに行って飲み物を買ったりおにぎり買ったりしようかなと思ってる。で今日はその神主さんが来た時のお祈りの様子をみんなにちょっと見せようかなと思って、すごい珍しいと思うから。うちの会社はすごいちっちゃい会社だから、こういうなんていうかな、ちょっと特別なことが起こりやすいんだよね。大きい会社じゃないから。で前やってもらった時は別のオフィスだったんだけど、別のオフィスでお祈りをしてもらった。でそのお祈りが結構面白くて、部屋の角になんていうかな、結界っていうのを貼って、でその後に神様のお酒、ちょっと中身わかんないんだけど、神様のお酒をこうみんなで飲んでお祈りをするっていう時間、1時間ぐらいかかるんだよね。これはね、日本人の友達に言ってもすごい珍しいことしてるねって言われるから、多分あんま普通の会社ではやらないことなんだと思うよ。社員がいっぱいいる会社とかはね難しいと思うから。でも経営者の友達と話すと、なんていうのかな、お祈りとか神社にちゃんと行ってる人たち多いね。そういう人たちと友達になってるだけかもしれないんだけど、結構みんなそういう行事とか、なんかエネルギーの流れとかそういうの結構気にするかな。少なくとも僕の周りの友達の経営者はね。今ねセブンイレブン着いたから、なんか飲み物とか買おうかなと思って。最近知ったんだけど、お菓子のさ、このサイズってさ、中に入ってる実際のお菓子とサイズ一緒なんだね。知らなかったんだよね。これとかほら、ここのね、このパッケージに書いてあるサイズと中に入ってるお菓子のサイズ一緒なんだって。知ってた？社員のヤマトとかに言ったら、ヤマトとかも知らなかったんだって。だから俺らだけが知らないのか、あんま有名じゃないのか分かんないんだけど、おにぎり買おうと思ったんだけど、あんまお腹空いてなかったからお茶だけにした。海外に旅行に行くと甘いお茶がいっぱいあるんだけど、みんなの国にはある？アジアのね、日本の周りにある国、東南アジアとかはなんかね、甘いお茶がめっちゃいっぱいあるんだよね。でその甘いお茶が全然好きじゃなくて、僕全然好きじゃないんだけど、でその海外に行ってる時に日本の緑茶とか麦茶とか飲みたいなって
思ってもなかなか見つけられないんだよね。売ってるのかな。で今日はね、もう一人別のお客さんが来るんだけど、そのお客さんは20歳ぐらい、20歳20歳ぐらいのゲームがめっちゃ好きな子でで今日多分顔は映せないんだけど、みんなで会社でゲームやるんだよね。スマブラやるの。うちの会社はスマブラ好きな人めっちゃいっぱいいるから、めっちゃいっぱいっていうか、うちの会社7人しかいないんだけど、うちの会社メンバーが7人なのね。でその7人ともスマブラが好きで、その20歳の子が来て今日みんなで遊ぶんだけど、その20歳の子がスマブラめっちゃ強いんだって。めっちゃ強いっていうか有名人なんだけど、だからその来てくれる子と一緒にみんなでゲームやる。なんか不思議な感じだよね。20歳のことをね、うちの社長は36歳だし、僕ももう35歳だし、20歳のことをこれから会社でゲームやるなんて不思議な感じがするんだけど、多分みんなボコボコにされるんだけど、いや楽しみだね。でゲームはスマブラしかやんないかな。たまにテトリスとかマリオカートとかやるんだけど、みんなスマブラが好きだから、仕事終わった後とかにみんなでゲームやること多いよ。そろそろ会社に着くし、神主さんもそろそろ来るはずだから、ちょっとそれ後で紹介するね。すごいね、これいろいろね今準備してる。今神主さんに来てもらいました。今ね祭壇っていうのを準備してくれてる。で後ろにちょっと席を作って、みんなでそのお祈りを見れるように席を作ってます。すごい祭壇が出来上がってきたよ。これ見たことある人いるんじゃないかな、この白いやつ。これもすごい神社っぽいよね。これが今日のプログラム。読めないね、基本難しい漢字がいっぱいある。プログラムにのっとって、始まっていくらしいでね。今ちょっと会場というか、会社の中でやってるんだけど、これ会社の中がどうなってるかというと、あそこに祭壇があって、社員たちがここに座る予定。こんな感じで進んでいく。僕は副社長だから司会をやる。社長は挨拶をする。司会と挨拶を社員の人たちの中でやって、あとはみんなでお祈りするっていう流れらしい。悪い気を払ってもらってる。お願いします。ただいまより株式会社天武社屋千座新年報告祭を執り行います。開式の辞。大払い。あります。すめらがむつかむろぎかむろみのみことをもちて、やおよろずの神たちをかむつどえにつどえたまい、かのはかりにはかりたまいて、あがすめみまのみことは豊足原の水穂の国をやす国とたいらけく、白しめせとことよさしい祭りき。行進の儀。
祝詞と奏上。アマテラス大神をはじめ立て祭り、高天の原に神詰まります八百万の神々のお前に、祝い主芦田博士慎みかしこみかしこみも申さく、それ武蔵の国玉川の清き瀬の流れに従いて、明らけく麗しき双子。閉式の辞。これをもちまして株式会社天武社屋千座新年報告祭を終了いたします。乾杯。今ね、さっきのお祈りが終わってみんなでご飯に行くところ、お祈りすごかったね。なんかいろいろルールが決まってて、順番とか、あと神主さんがいろいろうちの会社のために文章とか作ってくれてて、多分見れたかな。すごかった。じゃあ今からご飯食べ行きます。うちの会社はこんな風に男しかいません。What did you think of today's talk? Everyday Japanese is pretty interesting when you actually listen to it, right? I'll keep sharing how the language changes depending on the relationship and how casual, polite Japanese is really used. Make sure to subscribe and I'll see you in the next conversation.